はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。サッカークラブ育成シミュレーションカルチョビットは始めていきましょう。というわけでジャパンカップ2回戦ですね。2本がね、2本なんだよな。2本もらってるんで、ちょっと危ないですね。キーパーは遥かで。大丈夫だと思うけど、一応勝率圧倒的だけど、相手はやっぱね、N2 連でね、決して安心はできないと思っといた方がいい。簡単にはいかないよな。お、いいよいいよ。緑、あ、残念、オフサイドでした。お、縦パス。さあ、これは通らない。ここに外れました。おっと、カナが大丈夫かな、怪我。さあ、これは緑、ちょっと弱かった。いや、スカディア7戦です。危ない。あ、先取点を許してしまった。切り返されましたね。これですよ、ポイントは。藤原のこの縦パスを見事だった。最後に小川に切られてしまいました。この後早く点を返さないばなりません。なんか怖いでしまっている。先決まったな、こう。そこからどう切り返すか。コーナーキックをチャンスを手に入れました。え、何、入らない。くるみ、捉えてしまう。ほとんど時間がないので前半終了ですね、これで。ユーナを入れて勝負に出ます。ミツ相手にリードされております。ゴールキックになります。
ミキ。相手高いな、結構。ファールです。バテては来てるんだけど、まだこちら変えてないですからね。相手は。うまく翻弄したい。が、捉えてしまいます。さあ、これ、奈良子が。あ、でも、遠いな。え、おっと、なんで、え、なんで、レッドカードを食らってしまいました。一人少ない状態で戦わねばなりません。ですね、アスカリアなら相手ボールをスローインです。さあ、どんどん時間がなくなっていく。さあ、これはマドカが拾う。祈り同点、ようやく追いつきました。空いたスペースを緑が飛び込んでいって、さあこのまま行くと PK 戦ですが、3分ですね、アディショナルタイム。しかし攻めあぐれている。さあ、これでそのまま決着つかず PK 戦になります。はるかを1本目に、行きましょう。はい、もう破りました。さあ、なんかスタミナない状態だが、あっと、やらかしてしまった。CCCDD とかなんだけど、おっと、まだ誰も入っていません。そしてクラリス、これは決めました。1点リード。さあ、ニュートンです。やっぱ強いですからね。しかしキーパー止めます。さあ、緑決めれば大きく前進だが、決まった。2ポイントリード。これを決めないと、アスカリアナを決まりました。苦しみながらも、レッドカードを浴びながらも、PK 戦でなんとか勝利です。さあ、ダイジェストです。先制したのはなんとアスカリア奈良。これですね。この渋谷の切り返しから藤原を縦パス。横川ですね。完全に一方的相手のペースでした。
反スポーツ的行為、なんか幸子です。ようやくここで38分ですよ。もう10分切ってます。クラリス、この切り返しが良かった。緑が最後は頭で押し込みました。これ PK 戦にも連れ込みます。ということで、もう攻められっぱなしでしたが、なんとか。まあそうなりますね。サチコはこれで、次は浅草サンダーボルト N1 との一戦ということになります。来年のアジアチャレンジ投票に出会えなくなる。ここに変えて誰かを入れなければなりません。まあ、窓かかな。さあ、次はですね、21節キャピタル東京首位ですね、そちらの一戦となります。4点差をつけられているので、2位は苦しくなりましたね。なので来年また頑張ってアジアチャレンジトロフィーなどの権利を取るしかありません。2年間っていうことになりますよね。はい、ということで今回はここまでとなります。スカリアなら苦戦してるようではね。まだまだエンディングへの道は遠いと言わざるを得ませんが、頑張っていきたいと思います。よろしければチャンネル登録高評価をお願いいたします。概要欄、プレイリスト、ブログ、ツイッターございます。ツイッターのフォローぜひお願いします。ツイッチもやっております。ツイッチのアカウントフォローもぜひお願いします。ライブを見てください。カルチョビット R をプレイいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。